いやこれ元気だわ、さすがホンダのエンジンっていう感じがする。結構回るねあ、結構回るな。あー楽しいかもしれん。こういう合流のところがやっぱ、あすごい、安定してる。あただちょっとやっぱこういうね面が大きいんで風を受ける、風切り音っていうのが、うん、多少否めないっていう感じなんですけど、いや高速道路もかなり良かった。いやまさかのあの安定感っていう感じですよね。というわけでやってまいりました。今日はですねこちらホンダ NBOX カスタム2022年モデルです。はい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 、今日もやってまいりました。今日はですねホンダカーズ大阪東花園店さんで車をお借りしてレビューしようと思います。早速外装の方を見てみましょう。ホンダ NBOX カスタム2022年モデルということで、こちらグレードは EX になりますね。お値段なんとじゃじゃん、200万超えちゃいました。207万2400円ですね。しかもこれターボになります。いや完璧モデルですわな。いや NBOX ね、あの特別仕様車としてあのスタイルプラスブラックっていうの出ましたよね。ただねあれグレードが L しか選べなくて、これはね EX になるんですね。大きくね差が違うのがこれ見て、あのスーパースライドシートがねついてるんですよね。ほら見てすごいの、この後ろの後部座席に乗った時のこの足元のこの広さ、いや NBOX の広さを十二分に味わいたいという方はこのスーパースライドシート付きを、おすすめしますね。でこのハンドルが大きいのでこう簡単にスライドできるの、わすごいわこれ。後ろにも結構行く、なので助手席に乗った方が足組めますわな。ちょっと座ってみる。いやすごい、余裕で足組めます。ちょっと私足が短いかもしれないですが、いや足長い人でも十分これいけるよ。ちょっといきなり内装からいきますけど、すごいですよね。ほらここにティッシュが入るぐらいの大きいスペースがあったりとか、わーすごいいい車。さっきねちょっと1個前のあのカスタムレビューしたんですけど、やっぱり新しいのいいわ。あの新車の匂いがする、ツヤツヤしとる。やっぱデザイン的にだいぶ違うぞ。高級車本当にこれ軽ね、本当にリッターカーから乗り換えるっていうね、ダウンサイジングする方もこれかなりおすすめだと思います。いやかっこいい。いやもう完成されとるよなこの造形感で。やっぱカスタムなんでこのリアスポイラーが大きくてかっこいいですよね。ここにブレーキランプ完備です。広い。いやもう使い勝手最高やわな。後ろからシートをセットバックできるので、荷室がね広く取れるんですよ。でなんといってもね、今回の2022年モデルの売りはやっとほら見てこれ電子パーキングブレーキになりました。これになることによってこの、ブレーキホールドが使えるようになったんですよね。なのでこれ運転してる時に、信号待ちとかありますよね。そういった時にフットブレーキをこう解除しても車がねパーキングブレーキ引いたような感じになります。車が動かないようになってます。なのでちょん踏み、アクセルちょん踏みで、それは解除できるんですけど、すごいねやっぱねこの足の動作が少なくなるだけですごいね足が楽なんですよね。これね全車装備なので普通のカスタムじゃないタイプもこれになりました。いやすごいよな、そういう意味ではかなりコスパが高い。いやこのハンドルこれねほら革張りですよ。もう普通のねリッター車顔負けっていう感じのクオリティですよね。本当にね握った時の質感、それがねすごいいいんです。
でやっぱこのドア周りとかもほらちゃんとねこのベルベットのようなこの感じちょっとやっぱ肌が触れるところを気を使ってるなという感じしますね。でピアノブラックのね褐色がすごい綺麗で、こういったところにもねほらついた音質もねかなり良さそうですよね。でこれいいところはね、あの K なのにちゃんとほらねタコメーターがついてるっていうね、真ん中はねこれ液晶なんですけど、あのガソリンメーターが入ってますね。この L-BOX カスタム EX ターボで WLTC モードが 20.2kg/L 走りますね。普通のターボじゃないモデルで 21.2kg/L ですよね。でこの横にねこのほらさらに液晶があります。ほらこんな感じで燃費計算とかいろいろ出るんですよね。ねほら車線はみ出しとかクルーズ ACC ね、こういうのこういう表記になるんか、前の車にね追尾できるんですね。であとねこれ面白いのが天気予報が表記されるんですよね。こんな感じで表記されます。これね NBOX だけなんですよね。他の車種も一応天気予報ねホンダインターナビっていうので見れるようにはなるんですが、常時表記がね実はこれできるんですよ、 NBOX だけね。やっぱね天気予報ってね皆さん結構気になりますよね。今日はね傘持っていこうかなとかね明日の天気雪降るかなとか、そういうのね結構事前に教えてくれるんで本当にいいと思います。であとこれねイーコンモードと、ここほらパドルシフトちゃんとねパドルシフトついてるんで、いやその辺ね本当に運転楽しみながら乗るっていう方もいいんですが、エコ運転意識しながら乗るっていうのもいいと思いますよね。両面電動スライドなので両方電動っていうのがすごい素晴らしい。いやー質感高えわ。見てこれちゃんと肘置き出てくるんよ。これ耐荷重ね2キロまでいけるテーブル、いやほんと広いわ。後ろ本当にこれ足当たらないぐらいこう組み替えするときにね、それぐらい広いです。いやゆとりの空間本当に。この肘置きが助かる、後部座席にもちゃんとあるっていうのがね。でちょっとこれリクライニングできるんで、ほらこれぐらいねリクライニングできるんで本当にね後部座席に乗りやすいんですよね。しかもほらエアバッグが後部座席もこれ横から出るんかな。あ天井がブラックでかっこええわ。でもちろんこれねプライベートのね布も出てくるし、ちなみにタイヤ165の 55R15 15インチですね。いやホイールもねなんか結構造形的でねかっこいいですよね。これ洗いやすいか洗いにくいかというと、まあ結構指が入るんで洗いやすいです。これがね太くてねちょっと鋭角だとね手が入りづらかったりするんですけど、いや掃除もしやすそう。ではね試乗の方を閉めようと思います。今日も安全運転で行ってみようと思います。ホンダ NBOX カスタム2022年モデルということで、今ね最新の NBOX カスタムを、試乗しております。いやー軽やかな走り出しだなというのが、まあ、第一印象ですよね。こちらねターボ車になります。なのでトルクはねやっぱ強いんですよね。普通のね NA エンジンでも十分なパワーがあるんですけども、やっぱりね坂道とか長距離ドライブとかよくね車を乗る方はこの、ターボを選んだ方がいいかもしれないですね。ちょっとね横揺れ加減どうしても、ね、この車高が高いんで、ほらどうよ、おお踏ん張るね。やっぱねこのターボ車といえどもこの自然な加速って言った方がいいですかね。こうぐーっとね来るパワーというよりはこうストレスのないスーッとしたね走りを体験できるといった感じになります。でもっとキビキビ走りてえわっていう人はこのパドルシフトね、これでシフトダウンができるんでぐーっとね引っ張ってね、いやこれ元気だわ、さすがホンダのエンジンっていう感じがする。結構回るねあ結構回るな、あー楽しいかもしれん、2速から3速みたいな感じで引っ張って乗ることもできます。
まあただね、どうでしょうね、ちょっと気分転換にする程度かな。私はまあこうパドルシフトの使い方としては、あの長い下り坂でやっぱエンジンブレーキかけながら、なるべくブレーキ踏みたくねえなっていう時に私は結構使いますね。でやっぱ、あ、これ楽だわ。やっぱあのブレーキホールド、これね、ずっとつけっぱなしでもいいと思います。これね、体験した方はなかなかね、普通のこのついてないモデルにね、戻れないっていうね、それぐらいのやっぱ便利アイテムですよね。いや、それがつくことによってこの Nボックス ね、いや本当に完成したなという感じがします。じゃあちょっとこれね、前の車に追尾できる機能がついてるんですよね。それを今から体験してみようと思います。ACC アダプティブクルーズコントロールね、あのこれね、ホンダセンシングであの結構目玉の機能になります。あの前の車に追尾するんですけど、あの新しくこの2022年モデルはあの0キロから前の車にね、追尾するようになりました。いや本当にね、あの渋滞の時とか非常にね、足が楽っていうね、感じです。あの長距離運転も本当にね、助かるんですよね。ではこの前のトラックに、今ロックオンしました。 ACC、今設定しております。あのここ60キロまで走れますので、設定速度60キロにします。今ねアクセル外した状態ですね。でこの車間距離あの詰めることができます。今一番近いところまで、詰めましたね。で足をね、今もね、もうブラーンとしてるわけですよ。あのいつでもね、ブレーキ踏めるように準備はしないとダメなんですが、あの本当に楽なんですよね。でハンドル LKS、 これね今、動作している状態なんですが、これあの白線を読み取ってゆるくね、あのハンドルを補助してくれます。これね、ただあの60キロ以上、65キロ以上だったかな、あの高速道路とかで結構役立つと思います。あの車線のはみ出しとかで結構クククッとね、あの動作してくれます。なのでそういったね、安全面をとってもこのホンダセンシングね、あの全車装備なので非常にね、良くなったなと思いますね。ほら今もこれ前の車がブレーキ踏むとグッとね、ブレーキ踏んでくれます。あのこれ最初ね、あの初めて体験した時はあの本当に驚きでした。で逆にね、うわ怖えと思ったんですけど、今ねだいぶね、もうこれが当たり前になってきたんですよね。なのでもう本当にね、車を信じてあの運転してる感じにはなるんですが、一応こちらね、あのホンダセンシング、あの車を補助する、まあ、支援するシステムになるので、あくまでもドライバー側があのしっかり、ね、運転してね、あの責任を取って運転するという感じになります。今もうアクセルブレーキ全く踏んでなかったんよ。で今これ停車中で、あのサイドブレーキギャッとね、足でフットブレーキとかそういう動作もないんですよ。なのでもう本当にね、なんか楽。なんかこうやっぱどっしりしてる、どっしりした乗り味かもしれない。いや、 やっぱ結構ね、こう車高が高いね、こう細長い縦長い車ってね、どうしてもその運転してる時にこの横揺れとかこのふわふわ感っていうのが気になるんですが、なんかねどっしりしてるんですよ。どっしりしてて安定してる。いや、これが軽かって思うぐらいの乗り味なんですよね。でやっぱカスタムでスポーティーだなとは思うんですけども、その乗り味は結構ラグジュアリー感があって、サスペンションは柔らかい方だなっていう感じがしますね。あのゴツゴツ感が、うん、かなり抑えられてるって感じ。こういったね、信号待ちの時はさすがにね、前に車がないので、あのブレーキ踏まないとダメです。自分でね、踏まないと突っ込んでいきますんでね、皆さん気をつけてください。で私がね、やっぱこの Nボックス をおすすめするもう一つの理由としては、寝落ちがしづらいとこれリセールバリューっていうのがかなりね、いいんですよね。あの K の中でもこの Nボックス、本当にね Nボックスカスタムかなりね、買い取りが
がいいんですよ。まあそういったね、買い取りをまで加味して買う方は、まあ例えばボディカラーがね、白とか黒っていうのは、さらにね、やっぱ、売れやすいという感じになるので、まあその辺考えながら買ってもいいのかなっていう感じはしますね。はい、というわけで今日はね、長々と動画の方を回しましたが、いや、やっぱね、改めてこの NBOX カスタム、ね、しかもグレード EX ということで、ね、いや、いい車だなと思いました。これで200万ですからね。で、これにナビ、最高のナビつけて、まあ、プラス20万。で、まあ、なんやかんやで、まあ、250万ぐらいかな。で、まあ、この車が乗れると。いうことで、まあ、これをもう満足いきますよ。で、それでいてね、この駐車場問題とかね、いろいろクリアできる面もありますので、いや、本当にいい車だなと思います。ハイブリッドカーじゃなくても、ねえ、はたまた EV じゃなくても、もうこれで十分だよと。もうガソリン少々上がってもね、もう燃費もいいし、みたいなね、感じで。いやー、本当にもう、これは、もう完璧と言っていいんじゃないですかね。このブレーキホールドもついたし。はい、というわけでこちらの車、ホンダカーズ大阪東花園店さんの方でね、試乗ができます。お近くの方はぜひとも、花園店さんの方にね、試乗に来てくださいね。そしてこちら全国のホンダカーズで販売しております。お近くのホンダカーズで皆さんゴーってなもんですよいや、K でね、迷ったらまずこれを買えというぐらいのね、おすすめできる車です。はい、というわけで、今日はね、NBOX カスタム2022年モデルを、試乗したということで、私のチャンネル、面白いと思った方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。最後にベタ踏みしてみるわ。おお、結構、あ、そうか、今までじわり踏みやったけど、ベタ踏みすると、ああ、やっぱターボだなっていう加速です。じゃあね、まあ、力強い走りも。